ス1本が秒で消える明太ナスグラタン作っていくよ。ナスを縦半分に切り、中身をくり抜くよ。中身はみじん切り。変色しないように水につけといてね。エビは1センチ幅に切って明太子の中身を出すよ。ボウルに具材すべてと明太子ソースを入れて混ぜ合わせる。アルミホイルに並べたナスにごま油を塗って具材をたっぷり乗っけていくよ。最後にチーズとエビをお好みで盛り付けてトースターでナスが柔らかくなるまで7分ほど焼いていくよ。こんな感じで焼き上がったよ。仕上げにパセリをかけたら完成。保存して作ってみてね。